スレイダー様、全部隊準備整いました。うん、まったく同勢様も爪の甘いお方よ。ようやくリマ四世を暗殺したはいいが、駆けつけた騎士団の連中に城を追われ自分の砦に逃げ帰るとは。奴らめ、たかが500の軍勢で同勢様の3000の兵を破りやがった。さすがはソフィア騎士団、いや今はソフィア解放軍か。何が解放軍だ、反乱軍どもめ。だがその命運も今日でおしまいだ。お前たちがいくら青臭い正義を振りかざしたところで、有力な諸侯は皆同勢様の傘下にある。すでにこのソフィア王国は同勢様のものなんだよ。今回は1万の兵を用意した。いくら城にこもり防御に徹しても必ず限界は来る。さあいつまで持ちこたえてくれるかな。クレーベン、どうやら同勢の軍勢が全て配置についたようだ。攻め入ってくるのも時間の問題だろう。そうか、籠城している我々の方が有利とはいえ、あれだけの数が相手では奪還しはできない。とにかく被害を最小限に抑え敵の侵入を防ぐことを考えよう。ああそうだな。国王陛下亡き今、この城まで土勢に奪われてしまったら、ソフィア王国は名実ともに奴のものになってしまう。それだけは何としても阻止しなければ。何、奴らの攻め入る経路は限られている。そこに守りを固めれば敵がいくら来ようと叩き潰せるさ。いくら来ようと、そうだな。クレーベ、いや何でもない。君はいつも頼もしいな。今日も期待しているよ。もうからかわないでくれ。では皆にもそのように伝えてこよう。ああ、クレーベ。ルカ、例の動きは本当なのか。はい、間違いないでしょう。やはり土勢は。言うな、私はまだ信じたくはない。だが我が解放軍は何としても土勢を倒し、このソフィア王国を再建せねばならない。そのためには。お兄様、ここにいらしたのね。私はどちらにつけばよろしいの。あら、お話し中お邪魔だったかしら。いえ、もう終わりました。大丈夫ですよルカ。分かっています、すべて私にお任せください。お兄様、お顔が怖いわ。何か悪いことがありまして。お前が心配するようなことは何もないさ。さあ配置につこう。あら、お兄様、あんなところにフェルナンがいましたよ。なんだって。フェルナン、こんなところでどうしたんだ。そろそろ守備につかないと間に合わないぞ。ああすまん、なんでもない。あの事件からまだ日も浅い。お前の気持ちは分かっているつもりだ。辛いのであれば無理に前線に出なくてもいいんだぞ。うるさい、なんでもないと言ってるだろ。妙な気を使うな、不愉快だ。フェルナン、そんな言い方はあんまりですわ。お兄様はあなたを心配してくださってるんですのよ。フェルナ。お兄様、フェルナはどうしてしまったの。あんな風にイライラと怒鳴り散らしてばかりで、私が何を言ってもまともに聞いてもくれませんの。クレア、それは。そりゃ家族を亡くして辛いのはわかります。私だってとても悲しい。でも私たちは以前の優しかったフェルナンまで失わないといけませんの。お兄様、私に何かできることはないのかしら。クレア、お前の思いはきっとフェルナンにも届いているよ。だが悲しみというものは時間でしか癒せないこともある。
今はただ待とう。彼が自分を取り戻すまで。子供の頃からずっと一緒だったじゃないか。私たちがフェルナンを信じなくてどうする。お兄様、ええ、そうですわね。私、フェルナンの気持ちも知らずにうるさくしてしまったかもしれません。これからは少し離れて見守ることにしますわ。ああ、それがいい。でも寂しくなったらお兄様に甘えさせてくださいませね。それはいつものことだろう。え、そんなことありませんわ。もうお兄様ったら。お兄様。すげえ兵の数、どっからこんだけ集めてきたんだ。どうやら有力な貴族諸侯がほとんど土勢についたという話は本当らしいな。情けない。王家あっての貴族ではないのか。それが王を殺した者の手下になり下がるなど。そうは言うけどさ、あの王様だよ、国中飢えてるってのに自分は毎日たらふく食って女と遊んでさ、正直みんな死んでせいせいしてるじゃん。貴族のお偉いさんたちも同じだって。お前それ絶対クレーベ様の前で言うなよ。だからといって不当な手段で王位を簒奪し国を混乱に陥れていいわけがないだろう。国を混乱にね、案外陥れてるのは解放軍の方だったりして、俺たち平民にとっちゃ誰が国の頭になろうとそこそこ暮らせりゃそれでいいんだからさ。いつまでも戦争を続けるよりさっさと城を明け渡した方が喜ばれるんじゃないの。パイソン、わかってるよ、言ってみただけだって。ああ、それにしてもえげつない数だな。籠城戦とはいえ本当に勝てるのかね。フォルス、パイソン、いいですか。ルカ、どうしたんだ。お前の持ち場はここではないだろう。ええ、ですが少し気になることがありまして、戦闘の前に二人に頼みたいことがあるんです。頼みたいこと。
い亡霊どもめ。粘りとは。これでは土星様から預かった兵が尽きてしまうではないか。例の連中は何をやっておるのだ。スレイダー様、ただいま援軍が到着しました。おお、待ちかねたぞ。やつらもこれでおしまいだ。さあ、絶望に顔を歪め生き耐えるがいい。どうやら攻撃は収まったようだな。みんな、よくやってくれた。土勢軍も随分消耗している。そろそろ諦めて撤退するだろう。いや、クレーメン、あれを見ろ。援軍だと？奴らめ、まだ兵力を隠していたのか。違いますわ、お兄様、よく見てくださいませ。ほら、あの旗。あれはまさかリゲル軍。どうせね、リゲル帝国と手を組んだというのか。聞こえるか、反乱軍ども。この旗と軍勢が意味するところ、愚かなお前たちにも理解できるであろう。土勢様はソフィア王国の代表として正式にリゲル帝国と盟約を結ばれた。わかるか？帝国は土勢様をソフィアの真の支配者と認めたということだ。さあ、もうこの大陸のどこにもお前たちに正義はない。その城を明け渡せ。なんということだ、土勢め。国王陛下を侵略したに飽き足らず、ソフィア王国をリゲルに売り渡すつもりか。どうするクレーメン、先ほどの戦闘で我が軍も疲弊しきっている。この上リゲル軍まではとても相手にできまい。白旗を上げて降伏し、奴らの手で処刑されるか、最後の一兵となるまで戦って散るか。俺はどちらでも構わんぞ。エルナ、なんてことを言いますの。これが現実だ、クレア。何、安心しろ。俺とクレーメン、そしてマチルダの首と引き換えに、お前たちの命くらいは助かるよう交渉してみるさ。もっとも、
助かったところでどうなるかは分からんが。そんなの嫌です。どちらも嫌。俺もどっちも嫌だよ。お前というやつはこの後に及んで、解放軍として最後まで誇り高く戦おうとは思わないのか。だって明らかに負ける戦なんてやるだけ無駄じゃん。うまいこと逃げる方法とか考えた方がいいんじゃない。そうですね。私もパイさんに同感です。ルカ、お前まで。いや待てよ、お前ひょっとしてこのために。ええ、クレーネ。信じたくはなかったが、どうやら現実のようだ。土勢にも貴族として騎士としての誇りがあると信じた私が愚かだったようだな。いいえ、善なるものを信じることは愚かではありません。私たちはそれを愚かとする国にしてはならないのです。そのためにも。ああ、分かっている。全てお前に任せよう。どうした反乱軍ども、返事はまだか。そう臆するな。私は慈悲深い男だ。地にひれ伏して恋願えば命くらいは助けてやろう。もっとも我らの奴隷となる以外生きる道はないがな。あれはスレイダー様、あの城壁の上をご覧ください。ん？城壁に何があるというのだ。何？あれは。あれは城に住むリゲル人連中ではないか。バカな、戦が始まる前に逃げろと言ったはず。見えますかスレイダー、ソフィア城下に住むリゲル人は戦の前に全て捕らえました。同盟を結んだばかりのリゲル帝国の心象を損ねることを恐れるのは分かります。ですが城からネズミのようにリゲル人だけが逃げ出そうとすれば、さすがに何があったか察しはつきますよ。こうなることを見越して退避勧告でも出したのでしょう。このまま城に立てこもるのはこちらにとっても得策ではありません。お望み通りこの城はあなた方に渡しましょう。その代わり我々が安全な場所に退避するまで一切手出しはしないこと。破った場合は容赦なく捕虜の首を切り落とします。いいですね。くそ、逃げる人どもの命などどうでもいいが、クレーベめ、ここまで手段を選ばぬとは。あと一歩だというのに、忌々しい反乱軍どもが。覚えていろ、いつか必ずお前たちを根絶やしにしてやるからな。お兄様。クレア、今はそっとしておこう。我々の心の拠り所であったソフィア城を奪われてしまったんだ。騎士として解放軍のリーダーとして彼の誇りがどれほど傷ついているのか私にも推し量れない。マチルダ様、私も寂しいです。私たちもう二度とお城に上がることはできませんの。騎士団のみんなで過ごした思い出がたくさんありますのに。クレア、こういう時は何やら疎外感を感じるな。おお、珍しく気が合うじゃん。でもさっきのルカ、おっかなかったね。俺たちと同じみたいに振る舞ってるけど、やっぱあいつも騎士なんだな。そうだな、これが生まれ育ちの違いというものなんだろうか。あ、なんか余計なこと考えてる？そんなのどうせ騎士になんてなれないんだからさ、考えるだけ無駄だって。な、何を失礼な。別に弱気なことなど考えていない。僕は自分を信じている。騎士になってやるさ。ああ、なるとも。
あっさ。でもさ、王様も城もなくなっちゃったけど、どうやってなるの？あ、おい、ルカ、どういうつもりだ？フェルナ、何のことでしょう？とぼけるな！なぜジョーカの動きを俺には教えなかった？クレーベと二人でこそこそと参謀にでもなったつもりか？知る人間が多ければそれだけ敵に知られる危険も増えます。現にマチルダにも知らせませんでした。彼女は納得してくれましたよ。そういう問題ではない。捕虜を人質として脅すなどまるで蛮族ではないか。このような真似を我が解放軍に強いるとは。田舎育ちはこうも品性が劣るのか。この貴族の面汚しが。我々には体裁よりも守るべきものがあるはずです。ベルナ、あなたの心中はお察しします。ですが劇場に任せて対局を見失っては。黙れ、知ったような口を叩くな。全てクレーベも納得してのことです。報告がありますので私はこれで。さあ、とりあえず南西の祠へ向かいましょう。あそこには我々が遠征の時に使っていたアジトがあります。聞いていますか、クレーベ？ああ、すまないルカ。結局全てお前に背負わせてしまったな。構いませんよ。ですが泣くのは今日で最後にしてください。明日からはどうやって城を取り戻すかを考えないと。ルカ。何ですか？いや、先ほどもそうだが少々意外だったものでな。正直なところお前は兄上に命じられて仕方なく解放軍に参加しているのかと思っていた。そうですね。それも間違いではないのでしょう。私にはもう帰る場所はありませんから。望むと望むまいと前に進むしかないのです。ですが私にも矜持があります。たとえ望まぬ道の半ばで倒れることになろうと、己を恥じるような人間にはなりたくありません。だからクレーベ、私はあなたに従います。ルカ、あなたには私にはない正しさがある。今はそれがこの国を救う唯一の希望です。あなたを信じる者たち全てのためにも過去を嘆く暇はないはずですよ。ああ、分かっている。ありがとうルカ。私はもう大丈夫だ。しかし。しかし何です？いや、この国を救う唯一の希望か。まるで予言の勇者のようだと思ってな。予言の勇者？あのおとぎ話のですか？ああ、この世界が闇に包まれるとき、勇者が全ての邪悪を打ち砕く。まったく夢のような話だ。勇者が現れるとしたらまさに今という気がしますが、どこで何をしているのでしょうか。さあな、のんきに寝ているのかもしれないぞ。勇者ではない私たちは血を吐い泥をすすってでもただ愚直に戦い続けるしかないということか。さあアジトへ向かい今後のことを考えよう。クレーベ、ええ、そうしましょう。